るものだ。ようこそ凡人のステージへ。我々が失ったものを全て取り戻す。またあの女の影。今回はブローニャがそばにいないわね。どうせ烈海が生み出した幻でしょ。ねえ、ちょっと近づいてみようよ。なんかこれまでの残影とちょっと違う。死に勇者。え、今もしかして喋った？近づけてはならない。まずい。美月、どいて。性格。侵入者。ここまでだ。こいつ本当に本体じゃないの？どれだけ見た目が似ていても烈海が生み出した偽物だ。倒すぞ。答えてみろ。マイナスだ。我に力を。僕が質問する。我々は塔に嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。出て。おやすみだ。マイナスだ。やあ。出て。我々は塔に嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さぬ。私もよ。存在とは価値式は尺と真理を探り誤謬を混雑する。マイナスだ。はっ。0点。ありがとう。約束された世界。
消えちゃった。あの階段、もう進める道はあれだけよ。この先がどこにつながっていようと、そこが旅の終点だと考えていいだろう。こんなに早く終点に着きたくないな。うちはうちのために終わりなんて求めてないのに。つまりブローニャ、そして上層部と下層部の運命がこの先にある。私たちがその命運を握っているのね。変なの、恐怖とか緊張とかもっと感じると思っていたけど、そんなことなかったわ。今はただ現実味がないだけね。ううん、楽しく終わる時もあるよ。列車は世界から世界を渡る。俺たちはただの客客であり、物語の一節を見届けるものに過ぎない。俺たちは常に世界の存亡を決定づけるような大きなうねりを避けてきた。だがどうしても避けられない時はある。つまりあんたの初めての開拓の旅は超ラッキーだらけだってこと。しんみりするようなことを言おうと思ったけどやめたわ。あんたたちとの冒険ならどんな困難も平気だって思えるのよね。そうだよ、楽しい冒険にはもともと制約なんてものはないんだから。困っている人たちを助けて信頼できる仲間を作って、ついでに何度か世界を救っちゃう。